Reality slips far away. Fiction comes alive. We start to play. Hope is no more behind the closed door as we drift away from where we were before. Hope and hopelessness become one. It's all meaningless. We've already begun. Yup, we are all one and the same. Never opposites. We play the same game. Walk the line between hope and despair. Running from the truth, but it's already here. Told so many lies, I don't know if they can find me. Only one life to live, so choose wisely. Heads or tails, they even know the side you're on. Doesn't really matter if it's on the same coin. If you wanna achieve, you gotta believe the time right now. There's the door, there's the key.僕らは昔からそういう風に教わってきたはずだよ。直接的に言葉で言われなくたって、僕らを取り巻く世界を見ればわかるよね。テレビやネットや新聞から垂れ流される希望あふれるメッセージがそう言ってるもん。勝てない人間も頑張らない人間も、頑張っても勝てない人間も等しく無価値でクズなんだって。価値ある人間とそうでない人間って生まれた瞬間から明確に分かれているんだ。ダメな人間はどれだけ努力したって価値のある人間にはなれっこない。努力が成功を生むなんてとんでもない誤解だよ。世界はそんなに簡単なわけないもん。小型犬がどんなに頑張ったところで大型犬にはなれないし、ペンギンがどんなに頑張ったところで空を飛べるようにはならないんだ。つまりダメな人間っていうのは何をやってもダメなんだよ。才能ある人間はなるもんじゃない。最初からそれだけの器を持って生まれてくるものなんだ。さあ、君たちのようにね。だからこそ僕はみんなを尊敬しているんだよ。まあ、言っとくけど、これは憧れなんかとは違うからね。憧れって自分がそうなりたいと願う気持ちでしょ。僕のはそんなずうずうしい気持ちとは違うんだ。僕のは、なんていうか、もっと純粋で、無償の愛みたいなもんなんだよ。だからさ、信用してほしいんだ。僕を殺すのも構わないけど、それなら僕にも協力させてほしい。犯人が生き残ろうと、それ以外のみんなが生き残ろうと、僕はどちらでも構わないよ。僕は、どちらにも頑張ってほしいだけなんだ。僕は、その先にある絶対的な希望をこの目で見たいだけなんだ。うん。僕は本当についてるよ。希望と希望がぶつかり合って輝きを放つ瞬間に、僕みたいな人間が立ち会えるなんて。だからお願い。僕にも協力させてよ。僕を殺すつもりなら、ぜひその計画に参加させてほしいんだ。みんなが輝くために、僕を踏み台にしてほしいんだ。いい具合に僕を殺してほしいんだよ。
これ じゃなくてよ、日本も。まさか。いやいやいや。そういえば。俺に何をした？おやおや、ちょっとギリだな。逃れられんようだな。ペロリン、知らんぞ。そうだ、あれれ、んなわけねえだろ。ありえ、あ、どうしたの？真羅万象、三千世界のことごとくを地獄の廊下に焼かれろ。はいはい。僕の存在って
ジかよ。ねえねえ、おいおい、はいはい。